スローにして小寄りでどっちが先にくしゃみできるが濡れちゃってんじゃん。もう濡れてない方かわいいくしゃみしよう。じゃあどっちが先にじゃあ交互にだって可愛い難しいから、うん、腰はあるのどれだけでっかいくしゃみをすることができるか声的にってこと俺が絶対勝つだろ。でさらに競うのはくしゃみの速さどっちが速くできるか、いいよ。俺余裕勝てると思う。だっていくよレディーゴー。あ、待って入んね待っていったああね鼻がうるさいうるさい声そんでしょ。だって汚い唾めっちゃ飛んだえ俺が勝ったな。今日眠太くないだってめっちゃ太いじゃん硬くしろって言ったから。太すぎでしょ。いきますいきます。匂い棒みたい。いきます、まだ攻めます。入ってる弱いかゆっ弱っ。お前小より全国行ったんじゃないの？嘘まさか。いや言ったけど、現役じゃないからもう。あ、俺現役だよもう。今バリバリ現役のチャンピオンなの。どこまで入るかだなダメじゃねえもっとまだいけるまだいけるいけるとまだいけるまだいけるいやいや、すぐギネス行くよ、ギネス。全部入れるもん、全部。待ってティッシュを消して。全部入れ。おーすげえ。記録は1、2、3、4、もう10センチはいったな。すげえ。俺が勝ったな。今日。眠太くないだってめっちゃ太いじゃん硬くしろって言ったから。太すぎでしょ。いきますいきます。匂い棒みたい。いきます、まだ攻めます。入ってる弱いかゆっ弱っ。お前小より全国行ったんじゃないの？嘘まさか。いや言ったけど、現役じゃないからもう。あ、俺現役だよもう。今バリバリ現役のチャンピオンなの。鼻がうるさい声そんでしょ。だって汚い唾めっちゃ飛んだ
俺が絶対勝つだろ。で、さらに競うのは、くしゃみの速さ。どっちが早くできるか。いいよ。俺余裕勝てると思う。だって。いくよ。レディーゴー。あ、だって入んねん。待って。いったあスローにして。小寄りでどっちが先にくしゃみできるが。濡れちゃってんじゃん、もう。濡れてない方。かわいいくしゃみしようじゃん。どっちが先に、じゃあ、交互に。だって可愛い難しいから、うん、腰はあるの。どれだけでっかいくしゃみをすることができるか。声的にってこと。